日本付近は冬型の気圧配置が続き、県内は山越えの風が強まっています。午前11時までの最大瞬間風速は大崎市古川で 24.7 メートル、仙台で 23.1 メートルなど、県内のおよそ半数の観測地点で20メートル以上の風が吹きました。東部の陸上に出ていた暴風警報は解除されたものの、県内全域に強風注意報が出ています。引き続き夕方まで西寄りの強風に注意してください。強風により JR 在来線は東北本線や仙山線の一部区間で運転取りやめなどの影響が出ています。